今回は USC 最多フィニッシュ勝利記録18勝、チャールズ・オリベイラの紹介をしたいと思います。チャールズ・オリベイラです。MMA 戦績32勝8敗、USC 戦績20勝8敗、ブラジル出身の32歳、現 USC ライト級王者です。USC 最多フィニッシュ勝利記録18勝、最多一本勝利記録15勝、最多パフォーマンスオブザナイト獲得記録12回を保持しており、MMA 戦績29勝0敗の絶対王者、ハビブ・ヌルマゴメドフ電撃引退後、空位となった最激戦区 USC ライト級の頂点に君臨しております。ブラジリアン柔術黒帯三段の強烈な決めを持ちながら、シュートボクセディエゴリマ所属で、近年打撃もハイレベルになっており、KO 率も増えてきているフィニッシャーです。チャールズ・オリベイラはサンパウロ州の貧困街ファベーラで生まれ育ちました。幼少期はサッカーを経験しましたが、7歳の時に心雑音とリウマチ熱を発症し、歩行困難や体の痛みなどの症状が出て運動をやめざるを得ませんでしたが、治療を受け徐々に回復しました。当時オリベイラ一家は極貧の生活を送っており、当時子供だったオリベイラと家族は路上でチーズサラダを売りながら生活をしておりました。12歳の頃、近くの柔術道場が社会的プログラムの一環として無料でトレーニングを提供していたこともあり、ブラジリアン柔術を始めました。柔術の様々な大会で結果を残し、柔術家としてのキャリアを重ねました。青帯時代に現ライジンライト級王者ロベルト・サトシ・ソーザ選手とブラジルで柔術の試合で 6,7 回対戦したそうで、その時は全てサトシ選手が勝利をしているそうです。先日のライジン35でサトシ選手が王座防衛をした際も、オリベイラはツイッターでサトシ選手の勝利者インタビューを引用し、俺たちは兄弟だ、どこだってブラジル人が王者だとツイートしておりました。2007年に MMA のトレーニングを始め、ブラジルのアマチュア MMA トーナメントで優勝し、2008年にプロ MMA デビュー。プロ MMA デビュー後、ローカル大会で驚異的な強さを見せつけ連戦連勝、そして3つのタイトルを獲得しました。MMA 戦績12勝0敗、11のフィニッシュ勝利の戦績を上げ、2010年8月、20歳という若さで USC との契約を果たしました。2010年8月、ライト級にて USC デビューを果たし、ダレン・エルキンス、エフレイン・エスクデロに2連続一本勝ちで、2度ともサブミッション・オブ・ザ・ナイトを獲得。しかしその後2010年12月、ジム・ミラーに膝十字固めで一本負けでキャリア初黒星をつけられると、2011年6月、ニック・レンツにグラウンドの膝蹴りを放ってしまいノーコンテスト。2011年8月、ドナルド・セラーニに TKO 負けと USC の厳しさを味わいました。そして2012年8月、オリベイラはライト級にしては線が細かったこともあり、フェザー級に転向。フェザー級転向後、当時ランキング10位のジェレミー・スティーブンス、当時ランキング9位のニック・レンツといった下位ランカーには勝利し、ランキングを6位まで上げたものの、元 USC ライト級王者フランク・エドガー、元 USC ライト級王者アンソニー・ペテスといった元王者の階級転向初戦にあてがわれて敗北。また当時ランキング4位のリカルド・ラマス、後の USC フェザー級王者マックス・ホロウェイといったトップランカー相手に敗北。オリベイラは USC 契約後、勝ち負けを繰り返し、トップ戦線に入ることはできませんでした。そして2017年4月、再び階級をライト級に戻し、再スタートを決意。このライト級再転向を機に、オリベイラは覚醒します。2017年4月、ベラトールから鳴り物入りで UFC に移籍してきた元ベラトールライト級王者ウィル・ブルックスと対戦し、1ラウンドリアネイキッドチョークで一本勝ちでパフォーマンスオブザナイトを獲得。2017年12月、ウォールフェルダーと対戦し、組から引き込んで果敢に決めを狙うもしのがれ、失速して最後は2ラウンドパウンドで KO 負け。敗れはしたものの、どのポジションでも果敢に決めに行くオリベイラらしさを見せた一戦となりました。2018年6月、元ストライクフォースライト級王者プレイグイダと対戦し、1ラウンドギロチンチョークで一本勝ちでパフォーマンスオブザナイトを獲得。2018年9月、ブリストス・ジアゴスと対戦し、リアネイキッドチョークで2ラウンド一本勝ちでパフォーマンスオブザナイトを獲得。オリベイラはこれで11回目の一本勝ち。USC 最多一本勝ち記録10回だったボイス・グレイシーの記録を超え、 USC 史上単独1位となりました。2018年12月、前回 MMA 初黒星をつけられた相手ジュン・ミラーと約8年ぶりに再戦。1ラウンドリアネイキッドチョークで一本勝ちでミラーに何もさせずにリベンジに成功し、パフォーマンスオブザナイトを獲得。2019年2月、当時 USC5 連勝中のデビッド・テイマーと対戦し、2ラウンドアナコンダチョークで一本勝ちでパフォーマンスオブザナイトを獲得。2019年5月、ニック・レンツと通算3度目の対戦。2ラウンド右ミドルキックをキャッチし、右ストレートでダウンを奪い、パウンドで TKO 勝ち。USC で初めての KO 勝ちを挙げました。2019年11月、ジャレット・コートンと対戦し、カウンターの右フックでぐらつかせたところに右アッパーで追撃して1ラウンド KO 勝ちでパフォーマンスオブザナイトを獲得。
2試合連続 KO 勝ちを挙げ、この試合で唾液も強くなっているところを見せつけました。2020年3月、当時ランキング8位のケビン・リーとメインイベントで対戦し、3ラウンドギロチンチョークで一本勝ちでパフォーマンスオブザナイトを獲得。ライト級再転向後、なかなかランカーとのチャンスが巡ってきませんでしたが、ランキング8位のケビン・リーに勝利し、ランキング7位にランクインしました。2020年12月、当時ランキング3位のトニー・ファーガソンとの対戦が決定しました。トニー・ファーガソンは当時 MMA 戦績25勝4敗、元 UFC ライト級暫定王者。エルボーを多用した打撃で毎回相手をカットさせて血まみれにし、テンスプラネット所属の柔術黒帯でグラップリングが非常に強く、上からも下からも決めが強いオールラウンダー。常にライト級トップランキングに君臨し、 USC ライト級絶対王者ハビブ・ヌルマゴメドフとの対戦が5度も決定するも、全て怪我やトラブルで実現せず、前戦ではジャスティン・ゲイジーとの USC ライト級暫定王者決定戦を行うも5ラウンド TKO 負けで7年ぶりの敗戦を喫しておりました。またチャールズ・オリベイラ対トニー・ファーガソン戦の2ヶ月前、 USC ライト級絶対王者ハビブ・ヌルマゴメドフが引退を発表。公式ではヌルマゴメドフはまだ王者の扱いで、新王者を決める決定戦についての話は出ておりませんでしたが、チャールズ・オリベイラ対トニー・ファーガソンの勝者はライト級次期王座決定戦が組まれるとも言われておりました。試合は決めの強いファーガソンを相手にオリベイラが腕十字を完全に決める場面を見せ、グラウンドの攻防で終始圧倒して判定勝ち。オリベイラは常にライト級トップランキングに君臨し続けていたトニー・ファーガソンに完勝し、猛者揃いの USC で8連勝、次期王座にふさわしい強さを見せつけました。そして2021年5月、ハビブ・ヌルマゴメドフの引退で空位となった USC ライト級王座をかけ、当時ランキング4位のミスター・ベラトールマイケル・チャンドラーとの対戦が決定しました。マイケル・チャンドラーは元ベラトールライト級王者、 NCAA ディビジョン1でオールアメリカンにも選出されたレスリングエリート。大学卒業後、元チームメイトのベン・アスクレン、タイロン・ウッドリーが MMA で活躍する姿に影響され MMA に転向。2010年からベラトールに参戦。2011年にエディ・アルバレスを下しベラトールライト級王者に輝くと、その後王座陥落とダッシュを繰り返し、ベラトールで計3度の王座に輝いたミスター・ベラトール。2020年8月、元 USC ライト級王者ベンソン・ヘンダーソンに1ラウンド KO 勝ちした試合を最後にベラトールを離れ MMA2 大メジャー団体制覇を目指し、2020年9月に USC に電撃移籍。2021年1月、 USC 初戦でランキング6位のダン・フッカーを左フックからのパウンドで1ラウンド KO 勝ち。ベラトール時代も連続 KO 勝ちしており、3試合連続 KO 勝利中。 USC2 戦目で王座ダッシュのチャンスを掴んでおりました。試合は1ラウンドに右ストレートを効かされパウンドで追い詰められたものの、2ラウンド序盤に左フックでダウンを奪い、立ち上がったチャンドラーに追撃の左フックで再びダウンを奪い、パウンドで TKO 勝ち。チャールズ・オリベイラは USC 新ライト級王者に輝きました。 USC 苦節11年、一時は勝ったり負けたりを繰り返しましたが USC で驚異の9連勝、そして USC 史上最長となる28戦目で王座初戴冠、またパフォーマンスオブザナイトを獲得し、この勝利により USC 史上最多フィニッシュ勝利記録17勝を更新しました。試合後オリベイラは、ベラトールから最強の男を連れてきたと思うけどちゃんと KO しただろう、自分こそライオンの中のライオン、最強だ、ここまで本当にたくさんのことがあってやっとここに来られた、上に直面したことは一度もなく、父は俺たちに必ず食事をさせてくれたけど、それでもやりたいことはたくさんあったし、できないこともたくさんあった。母と父はいつも自分のこと、兄弟のことを信じてくれていた。振り返ってみれば自分たちが乗り越えてきた全てのことを思い出す。家を出る前に娘から頼まれたんだ。ベルトを持って帰ってきてねって。娘と約束したし、たくさんの人たちと約束したからそれを守る。俺を信じてくれた全てのみんなへ、ついにやったぜ。諦めるなんて一度も考えたことがない。チャンピオンになるために UFC に来たし、いずれ自分の時代が来ると信じていた。それが今だ、と話しました。USC 王者に輝いた数日後、故郷ブラジルの地元サンパウロ州グアルジャの貧困街ファベーラに凱旋したチャールズ・オリベイラは地元から大歓声で迎えられました。またオリベイラは自身が生まれ育った貧困街ファベーラに約500食分の食料を寄付し、オリベイラ自身の SNS でも周囲に寄付を呼びかけておりました。2021年12月、初の防衛戦としてランキング1位の挑戦者ジャスティン・ポイエとの対戦が決定しました。ジャスティン・ポイエは元 USC ライト級暫定王者。サウスポーから繰り出される巧みなボクシングテクニックを軸にフィニッシュを量産する打撃、踏みともにハイレベルなオールラウンダー。ポイエもオリベラと同じくフェザー級からライト級に上げてから覚醒。ライト級転向後12勝2敗1ノーコンテスト。
負けた相手はハビブ・ヌルマゴメドフとマイケル・ジョンソンのみの2敗。元 USC ライト級王者アンソニー・ペティス、後の USC ライト級暫定王者ジャスティン・ゲイジー、元 UFC ベラトールライト級王者エディ・アルバレスといったトップ中のトップにいずれも TKO 勝ち。2019年王者ハビブ・ヌルマゴメドフが出場停止中のために組まれた USC ライト級暫定王座決定戦で、当時 USC フェザー級絶対王者で13連勝中のマックス・ホロウェイと対戦し、終始打撃で圧倒して USC ライト級王座を獲得。後にハビブ・ヌルマゴメドフとの王座統一戦では完敗しましたが、2021年には MMA 史上ナンバーワンスターコナー・マクレガーと2度対戦。1回目はカーフキックで足を潰してパンチ連打でマクレガーからキャリア初の TKO 勝ちを奪うと、半年後の再戦ではテイクダウンから削り、最後はマクレガーの足を破壊し TKO 勝ち。2度マクレガーを倒しており、マクレガー幻想を完全に終わらせ、世界的知名度も大きく上げておりました。また試合前のオッズはチャールズ・オリベイラがアンダードッグ、海外の様々なメディアでも数々の化け物を倒してきたダスティン・ポイエが有利とされておりました。しかし試合は1ラウンドにポイエの右フックでダウンを奪われるもグラウンドで圧倒し、3ラウンドにクリンチからバックを奪い、最後はリアネイキッドチョークで一本勝ち。オリベイラは USC ライト級王座の初防衛に成功し、パフォーマンスオブザナイトを獲得しました。USC ライト級絶対王者ハビブ・ヌルマゴメドフ引退後、最激戦区 USC ライト級のトップ中のトップであるダスティン・ポイエからサブミッションでフィニッシュ勝利を挙げたオリベイラには誰もが驚かされました。そして2022年5月8日 USC274 のメインイベントにてランキング1位のジャスティン・ゲイジーとの2度目の防衛戦が決定しました。ジャスティン・ゲイジーは MMA 戦績23勝3敗、元 USC ライト級暫定王者、レスリングをベースに持ちながら23勝のうち 19KO という抜群の打撃で驚異的な KO 率を誇るフィニッシャー。2020年5月、トニー・ファーガソンとの USC ライト級暫定王者決定戦で7年間無敗だったファーガソンを相手に5ラウンド TKO 勝ちで USC ライト級暫定王座を獲得。2020年10月、当時の王者であるハビブ・ヌルマゴメドフとの王座統一戦で敗北するも、2021年11月、ミスター・ベラトール、マイケル・チャンドラーとの大激闘の末、判定で勝利しておりました。試合前、オリベイラは、ゲイジーはタフなファイターだ。彼は常に前に進み、いいレスリングとボクシングを持っている。しかし、僕は誰がオクタゴンの向こう側にいるかは心配じゃない。自分自身がオクタゴンで何ができるかが心配だ。ダスティン・ポイエはゲイジーを KO した。僕はダスティン・ポイエをフィニッシュした。ゲイジーはマイケル・チャンドラーとお互いに壊し合って3ラウンド戦っていた。だが僕はチャンドラーを KO した。ゲイジーが僕をスタンドで倒すことができると思うなら KO しに来ればいい。ゲイジーが僕よりいいレスラーだと思うならテイクダウンしに来ればいい。僕はただチャンピオンになるために USC に来たわけじゃない。歴史を作るために USC に来たんだ。世界に行くために貧困街から離れて育ち、たくさん練習をして成長した。そしてみんなに結果で示す。もし誰かがチャールズ大きなパーティーをしたりしたって聞いてきたら、チャンピオンになってから今日までパーティーはしたことないよと答える。パーティーをする時間なんてない。なぜならトレーニングに戻れるか心配だから。よそ見せず献身的にトレーニングをするんだ。自分が思い描くファイターになることこそが僕たち格闘家がすること。試合後にチャンピオンはチャールズ・オリベイラとコールされるだろうと話しておりました。USC 最多フィニッシュ勝利記録18勝、最多一本勝利記録15勝、最多パフォーマンスオブザナイト獲得記録12回保持し、USC で驚異の10連勝中。貧困街で生まれ育ち、勝ったり負けたりと苦労を経験するも諦めずに前へ進み、最激戦区 USC ライト級の頂点に君臨した男、チャールズ・オリベイラの2度目の防衛戦に期待します。以上です。 USC ファイターズ間シリーズ19人目は USC 最多フィニッシュ勝利記録18勝、チャールズ・オリベイラを紹介しました。今後も各階級の王者、トップランカーなど紹介していきたいと思っております。いいね評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。